それで目が覚めたらビーチに寝てた。はい。それも全裸で。はい。でも自分には全く身に覚えがない。はい。もう少しマシな言い訳をするか、おとなしく罪を認めてくれねえか。お前みたいな日本人が後を絶たねえおかげで俺は飯食う暇もねえんだ。嘘みてえな話だってのは自分でも分かってるよ。だけどしょうがねえだろ、マジな話なんだからよ。薬物反応もなし、ラリってたわけでもなく、全裸で往来をのし歩いたわけだ。変態って言葉は日本発祥らしいが、さすがは本場だなあ。聞けよ。だから俺は被害者なんだって。身ぐるみ剥がされたんだよ。パスポートも財布も着替えも全部取られちまったんだって、あいつに。よ、ごめんください。どうぞ。ごめんなさい、ちょっと待って。あ、うん、母親か。お待たせしました。お初にお目にかかります、あかねさん。どちら様？はい。いや、こりゃうめえや。よかった。ちゃんとした料理を出せなくてごめんなさい。いやいや、すげえごちそうだよ。景色もいいし。それよりすまねえな。突然押しかけちまって。びっくりしました、あかねさんの息子さんだなんて。息子か。どうなんだろうな、自分でも全然実感ねえんだけどよ。そうなんですか。なんせ生まれてこの方、会ったこともなければ顔も見たことなかったからな。それに俺にとっちゃ町のババアたちが母親みたいなもんだった。だから俺にとって茜さんは実の母親っつうよりも俺の大恩人が惚れた人って感じなんだ。だからこいつを茜さんに渡してあげたくてよ。それは？その大恩人の位牌なんだ。生きて会うことは叶わなかったけど、せめてね。そう。しかし俺の方こそ驚いたぜ。茜さんにメイドがいるなんて聞いてなかったからよ。メイドっていうほど本格的なやつじゃなくて、買い物とか家事のお手伝いって感じかな。本業は大学生で留学でこっちの大学に来てるんです。なるほどな。そうだ、名前聞いてなかったな。改めて、俺は春日一番ってんだ。あんたは？千歳って言います。よろしくな、千歳さん。それで茜さんはいつ帰ってくるんだ？今日は戻らないって聞いてます。帰りは明日になるって。
だから今日は泊まっていってください。お部屋も用意しますから。そうか、何から何まですまねえな。いや、明日会うのか。腹くくったつもりだったが、またそわそわしてきたぜ。はい、お酒でも飲んでリラックスしてください。おお、ありがとな。パイナップルのワインか。こりゃうまいな。ハワイの隠れた名産品なの。気に入ってもらえてよかった。いや、もう飲むもん食うもん全部うまいよ。さすがハワイだ。じゃあそんな春日さんにとっておき。ねえ、ハワイといえばラム酒、サトウキビから作ったお酒ね。これすっごい美味しいの。こりゃまた強いの来たな。ラム酒好きなんて千歳さん、あんた相当酒豪なんだな。春日さんこそいい飲みっぷり。体もすごい鍛えてそうだし。私マッチョな人好きなんですよね。そりゃ光栄だ。あの千歳さんよ、ちょいと近くねえか。そう？そうだとも。あんたみたいな素敵な子がそんなんだと、野郎どもを勘違いさせちまうぞ。好きな人とは距離近くなっちゃうんですよね。春日さんいい人そうだし安心しちゃう。あ、やっぱりすごい鍛えてる。ボクシングとか？いやいや、そんな大層なことはしてねえよ。あ、つか、やっぱ近いって千歳さん。おいおい。やっぱり春日さんっていい人ねえ、春日さん。なんだい。茜さん、今日は帰ってこないんだけど。俺はとんだ過保問題。ハワイに来た甲斐があったって問題。本当に嬉しいぜ千歳さん。でもすまねえ、俺は心に決めた人がいるんだ。恋人さん？だったらよかったんだけどな。嫌われちまってよ。なら別にいいじゃない、バレるわけでもないんだし。いや、これは俺の心の問題なんだ。すまねえ。やっぱり春日さんっていい人。ごめんごめん、今のは冗談。ちょっと悪乗りしすぎたね。飲み直そっか。はい、改めて乾杯。これさっきのラム酒だよな。大丈夫かな。何言ってんの、男見せろ春日一番。よし、そうだな。よっしゃ、乾杯。これは強烈だ。千歳さん、あんたまだ平気な。なんだこれ。さすがにすきっぱらに飲みすぎたか。すまねえ千歳さん、グラス落としちまった。千歳さん。最初からこうしとけばよかった。え、おやすみ春日さん。Yeah.
うだここは。Surf's up, dude. Yeah, dude. Hang loose, bro. 俺がどうかしたのか？その後、30分にわたり市街を歩き回り、駆けつけた警官に現行犯逮捕されて、ここにいると。俺はただ、茜さんの家を探してただけなんだ。茜さんか。生き別れの母親に会いにわざわざ日本から来て、メイドに身ぐるみ剥がされたっていうのか？頼むから信じてくれよ。信じてくれ？お前、自分の状況が分かってるのか？すっぱだかどころか、財布も ID もパスポートも持ってない。お前はジョン・ドゥってわけだ。日本じゃ、七死のゴンベイだったかな？そんな奴の言うことを誰が信用する？あとお前にできることと言ったら、その母親ってのに連絡して代わりに罰金を払ってもらうくらいだな。電話くらいは貸してやるぞ。番号知らねえんだよ。連絡の取りようがねえ。頼れる当てすらないか。じゃあ何でもいけるな。え？何がいいかな。せっかくだ、なるべく重たいやつがいい。あったかな。おい、どうした？ああ、そうだ、あれがあった。半年前のことだ。観光地にほど近いリバーストリートで強盗事件があってな。被害者は金品を奪われ、その際全治3ヶ月の大怪我を負わされた。何の話してんだよ。しかし現在まで犯人検挙には至らず、事件は迷宮入りしてる。この凶悪事件の解決は警察の威信に関わるのに。困った話だよな。話が一向に見えねえぞ。簡単だ。お前にその犯人になってもらおうと思ってな。はあ？お前の入国時期を証明する手立ては何もない。筋書きならいくらでもでっち上げられる。市民は凶悪事件の解決を知り安心できるし、警察はその威信を保てる。いいことだらけだろ。てめえ、あった、いいぜ、手を挙げてくれてよ。その方が好都合だ。取り調べ中に暴行に及んだ凶悪犯、俺の筋書きにリアリティが加わる。ドラマはリアリティがないとな。せっかくだ。他にも何件か行き詰まってた事件があるんだ。その辺もお前の仕業ってことにしといてやるよ。そうだな、何、ひっくるめて懲役20年ってとこだ。かたや俺は署長賞は固い、昇格もあるかもな。俺は日本の中でもそこそこ物騒な町で育ったんだよ。あ
あんたみてえな悪党もなかなかいなかったぜ。そりゃ光栄だ。さ、立て。しばらくは留置場でおとなしくしといてもらうぞ。そうそう、おとなしくしとくのが賢いやり方だ。これ以上罪を重ねたくはねえだろう。さあ来い。なあ刑事さんよ。ああ、あんたなんで警官になったんだ。そりゃ市民の安全を守るために決まってるだろう。他に何がある。はあ、話にならねえ。なあ、俺が昔日本でヤクザやってたの知ってるかい。そういや背中にご立派なタトゥーが入ってたな。凶悪犯にはお似合いだ。ヤクザってのはな、法律無視するのに大した抵抗ねえんだ。覚えとけ。ああ。オラー！ホーリー！アバヨ！ストップ right there! Hey! We got a runner! Stop! な、くそ！くそ、なんでこんなことに。とにかく捕まるわけにはいかねえ。どっか逃げねえと。 You're a deep shit, pal. あのパトカーはまさかもう手回ってんのかよ。 I'd stop if I were you. You're not getting away. Stay where you are. Stop right there.Don't do anything stupid! Stay where you are! Here he is! Get him! Suck! You're in deep shit, pal! You're not getting away!何やってんだ。荒川真澄が泣いてるぞ。久しぶりだな、春日。チリウさんですか。他に誰がいるってんだ。あ、いや、ずいぶん雰囲気が違うから。これでどうだ。本当に桐生さんだ。でもなんでこんなとこに。話は後だ。もう片方も外す。手出せ。はい。すげえ。桐生さんこんな器用だったんすか。まあな。来い、こっちだ。なんて俺を言っていいのか。キリュウさん、本当にありがとうございました。まったくだ。おかげで俺も逃亡幇助の犯罪者だ。ね、本当に申し訳ありません。冗談だ。はめられたんだってな。とんだ災難だったな。全くです。それよりどうして俺が捕まってるのが分かったんですか。
俺は今ハワイである仕事をしててな。まあ人探しだ。それで街中の情報にはアンテナ立てていてな、たまたまお前のことが耳に入ったんだ。そうだったんすか。キリュウさんがハワイにいてくれて命拾いしました。それにしてもその仕事ってのは。俺が戸籍上死んだことになっているのは知ってるな。はい、ご家族を守るためと。死んだ以上俺はもう存在してはいけない人間だ。だから俺は今ある組織の管理下にある。大道寺一派、日本の政財界に絶大な影響力を持つ、いわゆるフィクサーだ。大道寺一派。俺は一派の命を受けてある仕事についてるんだ。早速ですが仕事の話です。写真の人物の発見と身柄の確保をお願いします。一派が関わるような人間には見えねえな。何者なんだ。そろそろ懲りてほしいですね。その手の質問に答えたことがありましたか。聞いてみただけだ。パスポートは来週までに用意します。もちろん偽名ですが。パスポート。ええ、その人物はハワイにいるはずです。ハワイ少しはやる気が出てきましたか。それでこっちに。キリュウさん、そんなにハワイに来たかったんですか。まあな。それでさて仕事に取り掛かろうって時にとんだ邪魔が入ったってわけだ。本当にありがとうございました。このご恩はきっちりお返しします。何でも言ってください。負傷活が一番。微力ながらお手伝いさせていただきます。まずは自分の心配をしろ。濡れ衣を着せられたにせよ、警官殴って脱走したことは事実なんだぞ。じきに指名手配される。しばらくは俺といろ。ただ金は貸してやれるが、パスポートまで取られたのは相当厄介だぞ。星の顔はバッチリ覚えてるんで、とっ捕まえて耳揃えて返してもらいますよ。それにあいつに言いてえこともあるんで。居場所は心当たりあんのか。いや、それがさっぱりで。まずは茜さんの家に行ってみるしかないかなと思ってます。なんか手がかりが見つかるかもしれないんで。道順は覚えてるか。え、まあ多分なんとか。なら道案内は頼んだぞ。え、乗せてってもらえるんですか。本当に何から何まで。あ、肩揉みましょうか。事故るからやめてくれ。ありがとうございます。いや、すんませんでした。
準備はできてるぜ。あまり目立ちたくはねえ。さっさと片付けるぞ。うっす。やんのかい。Go ahead! Huh? Take all the time you need! Damn you! Let's see you try! Just... Try me! 調子出てきたぜ。喧嘩ってのは、相手を見て拳の振り方を変えるもんだ。Is this your first fight? You wanna dance? Let's see you try! Let's see you try! よし、やるぜ。
手加減はなしだ。やっぱ半端じゃないな。道島の理由ってのは。傷が深い。血を止めねえと体が重い。加減しねえぞ。やんのかい。てかの。おお。向かうところが敵なしだな。よし上昇じゃ。おい、ほう、あ、ああ病んだみてえだな。アロハ。ありがとうございました。よう。いらっしゃい。ほう、連れか。ああ、こちら店長だ。この店はカラオケバーなんだが、寂れていて居心地がいいからよく使ってるんだ。寂れてて悪かったな。俺春日一番です。桐生さんにはいろいろよくしてもらってます。春日さんか。どうぞごゆっくり。さて、まずは軽く一杯いくか。はい、喜んで。春日。はい。少しは落ち着いたか。おかげさまで。ほんとすんません、飯までごちそうになっちまって。いや、ほんとハワイは飯も酒もうまいや。お気に召したようで何よりだ。へえ、いや、地獄に仏とはこのことです。
こっち来てからわけわかんねえことだらけだ。なんか桐生さんに会って心底ほっとしてます。慣れねえ年でのトラブルは答えるからな。ほんとそうですよ桐生さん、このご恩は必ずお返ししますんで。期待しないで待ってるよ。いえ、これは口だけじゃないっす。俺だって桐生さんの力になりたいっす。何でもいいんで手伝わせてください。わかった。じゃあ頼りにするよ。よろしく頼むぜ春日。はい、任せてください桐生さん。じゃあこの奇妙な再会に乾杯だ。うっす、乾杯。ようやくお目覚めか。もう昼だぞ。桐生さん、あれ、ここはカラオケバーの2階だ。酔っ払って寝しまったお前を運ぶの結構大変だったんだぞ。いや、すみません、いつもならあれくらいの酒で寝たりしないんすけど。さすがに疲れてたんだろう。寝て少しは楽になったか。はい、おかげさまで。そうか、ならいよいよ行くとするか。あかねさんの家ですね。ああ、俺のホテルの前に車を用意している。そいつで行くぞ。わかりました。おお、起きたのか。いろいろご迷惑かけたみたいですみません。2階も使っちゃって。気にしないでくれ。2階は昔は接客で使ってたんだが、今は客も少ないし、ほぼ物置みたいなもんなんだ。もし寝床がなかったり人目を忍んで話したかったら好きに使ってくれて構わん。え、でもいいんすか。ああ、数少ない常連のお連れさんだ。手厚くサービスしないとな。またいつでも来てくれ。はい、また来ます店長。おい、ん、
あら、お客さん？アロハ。アロハ。お兄さん、ノリいいですね。陽気さが売りなんでね。ところでお兄さん、うちのお店のお客さんですか？初めて見る顔。ああ、春日一番ってんだ。桐生さんが行きつけの店があるって言って連れてきてくれて。桐生さんのお友達？めちゃめちゃ素敵だよね、桐生さん。あの寡黙でどこか影のある感じが特に。辛い過去を背負いつつも誰にも打ち明けず一人でお酒をたしなむあの背中。本当にそんな過去があるかは何も知らないけど、そんな空気を私は勝手にキャッチアップしています。声も眉間のシワも渋くて、もう一挙手一投足どれをとっても男の中の男って感じ。でも時にはちょっとチャーミングなところも見え隠れしちゃったりして。私としたことがつい熱くなっちゃって。改めまして、私はケイ。このリボルバーで店員として働いてんの。よろしくね、一番。こちらこそ。ハワイには来たばっかりで右も左も分からねえし、知り合いも全然いなくてよ。いろいろ教えてくれると助かるぜ。なんだ、そうなの？それならフレンドになっちゃおうよ。一番はアロハリンクスってやってる？アロハリンクス？もしかして知らないの？ハワイで人気のコミュニケーションアプリ、すっごい流行ってんだから。コミュニケーションアプリ？まあ簡単なハワイの SNS みたいなもんだよね。このアプリ最強の売りは、挨拶するだけで相手がフレンドに登録されるところ。ハワイの人って知らない相手でも結構気さくに挨拶するでしょ。だから馴染みやすくて流行ったんじゃないかな。挨拶してるだけでいろんな人とリンクできるし、それをきっかけに顔見知りになったり仲良くできちゃったりするから、すっごい楽しいって感じ。私よそからハワイに引っ越してきたんだけど、しばらくは全然周りに馴染めなくて、なんで誰も私と仲良くしてくれないんだ、ダメだよこれとか思ってたりしたんだけど、試しに入れてみたこのアプリをきっかけにフレンドが増えて、今では前に住んでたとこよりこっちの方が居心地よくなっちゃった。そうなのか。確かにちょっと面白そうだな。俺のスマホにも入れてもらえるか？もちのろんよ。じゃあ早速インストールするね。ありがとうよ。じゃあ早速試してみるかな。おい、店先で何くっちゃべってるんだ。買い出しは済んだのか？あ、マスター、ちょうどいいところに。早速マスターで試してみよう、一番。え、マスターもこれやってるのか？ああ見えてバリバリのヘビーユーザーなんだから、マスターに挨拶するだけで OK。早くやってみて。わかった。ハロー。アロハー。なんだかんだでノリいいのがマスターのナイスなところだよね。じゃあアプリを見てみて、きっとマスターが登録されてるはずだから。お、ほんとだ、すげえなこれ。ねえ、楽しいでしょ。プロフィールで挨拶した相手のことを知れるし、困ってる人を助けたりとかお店を利用したりしてもフレンドの輪は広がってくの。一番もこれでもっとこの街のことが好きになれるはず。
いいな。よし、じゃあ積極的に交流してみるとすっか。目指せフレンド100人超えなんてな。一番なら意外とすぐ達成できるかもね。おい、そろそろ仕事に戻るぞ。はい、じゃあ私そろそろ行くね。ねえ、またな。おう、そうだった、大事なこと忘れてた。え、なんだよ。フレンド登録、フレンドになるんでしょ私たち。バイバイ一番、またお店に遊びに来てね。キリュウさんも連れて。おう、もちろんだ。See you。 よろしくな、マイフレンド。わかりました。誰か！いつでもやれるぞ。アルハ！こんにちは。へえ。どうも。Take your life. さっさと始めようぜ。調子出てきたぜ。いつでもいいぜ。Come on, I got it. Come on. Sure. ついてこれるか。こうねるのか。掴めたんじゃねえか。 What are you staring at? 気合入れるか。 What are you staring at? Get out of my town! かかってきやがる。よし、やるぜ。かし、手加減はなしだ。出てきたぜ。叩き潰す。Do your work. セッポンレ。よし、やるぜ。手加減はなしだ。手数がいるな。シンプルにいくぜ。ついてこれるか。こうねえのか。ほら、
相手にならねえな。勝利。ハロチコさんの千秋。はい、あのマッチングアプリの山岡さんですよね。いや違うけど。え、でももじゃもじゃした頭でヒゲが生えてて、ここで待ち合わせって。あ、多分それ僕です。あ、あなたが山岡さん。すみません、人違いでした。あ、いえいえ、会えてよかったですね。はじめまして山岡さん。思ったよりも背が高いんですね。千秋さんこそ思ったよりも可愛らしい。嬉しい。じゃあ行きましょうか。はい。いや、こんな自分好みの素敵な人に会えるなんて、マチコさん様々ですよ。私も。マチコさんは私たちの恋のキューピッドですね。なんなんだ一体。マチコさんって誰だ。あたしだよ。だあ。人を見てわーはないだろ。あんた失礼だね。すみません。あなたがマチコさん。いかにも。私が伝説のハワイの占い師マチコでございますよ。そうか。俺は春日一番だ。なんだい。いや、さっきのカップルがマチコさんのおかげで出会えたとか言ってたからさ。あんたすごい占い師なんだって思って。何言ってんだい。私の占いなんてインチキさ。恨まれたことは数知れずだが、感謝されたことなんて一度もないよ。え、インチキ。ああ、もし私が本当に占いができたなら、人の恋なんてどうでもいいことなんか見ないで、株価 FX でもやりますよ。じゃあなんでマチコさんに感謝してたんだい、あのカップル。ああ、それはきっとこれだよ。なんだこれ。マッチングアプリだよ。私が作ったね。作った。ああ、ほらアプリの名前見てみなよ。マチコさんって書いてあんだろ。ほんとだ。私の名前から取ったんだよ。マッチングだからマチコさん、ベストなネーミングだろ。あのところでマッチングアプリってのは。え、あんた知らないのかい。マッチングアプリマジかい。すまん、そういうの疎くてよ。マッチングアプリってのは出会い系アプリとも言われるものでね、主に異性が出会うために使うアプリだよ。自分の思考とかを入力すると、このアプリを使ってる他のユーザーが見てくれる。そして興味を持った人がいれば連絡をくれるって代物さ。もちろん自分もお好みの人に連絡することができる。要はオンライン上の出会いの場ってところだね。なるほど。で、気に入った人に連絡を取って、その後はどうなるんだい。メッセージをやり取りして、こいつはダメだと思ったら切られるし、
いいなと思ったら約束をして実際に会うというケースが大半だね。マッチングアプリはあくまでリアルな恋人や異性の友達を探すのが主目的のサービスだから、実際に会うのが一つの目標さ。会った後は？そりゃ当人次第だけどね。だいたいデートしていいなと思ったら付き合うんじゃないの。クソだなと思ったらそれっきり。その後結婚するカップルもたくさんいるし、ただのちょめちょめ目的の男女もいるし、まあいろいろだよ。ちょめちょめ、ああちょっと興味を持ったかい？いや別に。それよりよくアプリなんか作ろうと思ったな。あたしだって作りたくて作ったわけじゃないけどね、本業の占いが儲からないから仕方なく始めたんだよ。ずっと占いとか恋愛相談とか人の恋路をネタにして金を稼いできたんだけど、最近の子ってネットに精通してるだろ。高い金払ってこんなババアに相談するような情報に疎い子最近あんまりいないんだよ。だから生活が厳しくなっちまってね、それで始めたのさ。作るのは大変だったけど、これなら私の経歴や経験も活かせるし、何より儲かるって噂だしね。なるほど、すげえな。まあでもまだ完成とは言えないけどね、バグもたくさん残ってるし、ベータ版ってところかね。ベータ版？あんたにわかるわけないか。まだ完成前のテスト運用中ってことだよ。本来は全世界向けアプリとしてリリースしたいんだが、今はとりあえずハワイに絞って実験と改善をしているんだ。ほう。でもなかなか登録してくれるユーザーが増えなくてね、特に最近は男が足りてないんだよ。ユーザーが多くないと改善点が見えてこないから、募集を強化したいところなんだが。そうだ、あんたやってみないかね。え、俺？ああ、なんかモテなさそうだし暇そうだし、ちょめちょめもしたいんだろ。サンプルとしてはもってこいだ。な、何言ってるんだよ。ちょめちょめとか興味ねえし、それに俺には心に決めた人がいるんだよ。だから他の誰かにモテなくたっていいんだよ。しっこいって童貞臭いこと言ってるんじゃないよ、このおっさんが。そんなこと言ってるからモテないんだよ。どうせその心に決めた女にも振り向いてもらえてないんだろ。え、なんでわかるの？占い？そんな占わなくてもわかるわ。誰かを思うのはいいけどね、それを理由に自分がモテないことを正当化しちゃダメだよ。そもそもだけどね、いろんな女にモテた方が本命の子を狙うにも一番いいんだよ。え、どういうことだよ。例えばあんた買い物に行った時、人気のマグロの刺身と不人気のマグロの刺身があったら、どっちを買いたくなる？人気の刺身。そうだろ、それと同じだよ。誰にも見向きもされない男より、他の女にも人気がある男の方がいいに決まってるだろ。誰からも買ってもらえないまずそうな不人気マグロですけど、誰よりも買ってほしい気持ちは負けません、なんて言われても買わんだろ。でもよ、一途っていうか純粋な愛情がやっぱり大事なんじゃないかと。かあ、何が純粋な愛情だ、シャラクサイ。100歩譲って純粋な愛情が大事だとして、
あんたそれを貫いてうまくいってんのかい？いってないです。これ見たことか。私の占いはインチキだけどね、あんたの未来だけは見えるよ。このままじゃあんたはその子と一生一緒になれないでしょう。未来確定。残念。そんなじゃあどうすりゃいいんだよ。だから言ってるだろ、こいつに登録すればいいんだよ。こいつでいろんな女の子と駆け引きを経験して立派なモテる男になる。それがあんたの思い人と添い遂げられる唯一の手段だね。でもよ、いろんな女の人と話すんだろ。それって浮気っつうか。バカか、あんたは。そもそもその女と付き合ってもいないのに浮気もクソもないだろ。浮気は彼女とか奥さんがいないとできないの。あんたには浮気する資格もまだないの。悲しくなってきた。とにかくあんたが男を磨くにはいろんな女と交流するのが一番だってことさ。あんたが経験を積んで立派な男になる。それが結局あんたの思ってる女のためにもなるんだよ。あんたさ、本当かな。とにかく百聞は一見にしかずだ。まずは一回お試しでやってみな。な。まあお試しくらいなら。よし、じゃあ行こう。私の事務所にレッツラゴを変えられるよ。プロフィールを編集できるよ。
るんだよ。頼むぜ。マッチしたぜ。よし、目指すはデートだ。よっしゃ、いい反応だ。なんて改造か。これにしよう。そうだな。やったぜ。そうだな。これだ。なんて改造か。いいぞ。喜んでもらえたみたいだ。どうしよっかな。なんて改装か。これにしよう。そうだな。よし。喜んでもらえたみたいだ。ダメか。どうぞ。
なかなか。そうだな、これだ。なんて改装か。嬉しい。ありがとう。よっしゃ、いい反応だ。喜んでもらえたみたいだ。どう？ここはスタンプだ。よっしゃ、いい反応だ。ありがとう。よし、全力でアピールだ。なんて改装か。よし。よし。やったぜ。いいぞ。頼む。俺とデートに行きませんか。よっしゃ。どんな子か楽しみだな。一番さん、やっと会えたね。俺でした。おめえ誰だよ。ふぅ、どうだい、初めてのマッチングアプリ体験は。いやはや、なかなか奥が深いな。自分を魅力的に見せる会話ってな、思った以上に難しいもんだな。そうだろ。自分ってのは分かっているつもりでも、いざ人に伝えようと思うとうまく言葉にできないもんなのさ。対面だと容姿や雰囲気で伝えたりごまかせる部分もあるけど、アプリだと言葉だけだからね。より言葉が重要になってくる。人間性ってのは結局そいつが何を言うかなんだよ。アホの言葉はアホな言葉になるし、誠意あるやつの言葉には誠意が宿る。
言葉は人間を映す鏡なんだ。だから普通に出会うよりマッチングアプリの方が人間性で相手を選べると言えるのかもしれないよ。なるほどな。言葉は人間を映す鏡、そいつが何を言うかで人間性が決まるか。あ、なんか思い当たることでもあんのかい。なあ、俺その好きな子にひでえこといっぱい言っちゃったみたいだよ。もちろん自分としては思いを真剣に伝えたつもりだったし、悪意も大もなかったんだけど、結果的に俺の言葉でその子に嫌な思いをさせちまったんだ。だから言葉の大切さってのはよくわかる。真剣に思ってればいいってもんじゃねえ。ちゃんと伝えないとダメなんだよな。少し分かってきたようだね。大丈夫。このアプリで誰かと、そして自分と向き合えば、きっとあんたの魅力を正しく伝えられるスキルが身につくはずさ。あんたは多分いいやつだよ。不器用なだけ。ちゃんと伝えられるようになれば、きっとその子も振り向いてくれるさ。本当かよ。ああ、私の占いは当たらないけどね。勘弁してくれよ。本当はあんたから登録料とかがっぽり騙し取ろうと思ってたんだけど、気が変わったわ。私はあんたの恋を応援する。登録料はなしでいいよ。え、マジかよ。ああ、あんたは貴重なサンプルユーザーだしね。金もぼったくれるほど持ってなさそうだし。ありがとうよ。あ、でも勘違いしないでおくれよ。全部無料とは言ってないから。このアプリは課金制でね、課金すればするほどあっさり相手を落とせるように作られているんだよ。課金しなくてもうまくやれば全然大丈夫だけど、課金したかったらその分は自分でしな。そこまでは面倒見れないからね。なんだよ、課金しねえとうまくいかねえとか、詐欺じゃねえのか。何甘っちょろいこと言ってんだい。そもそもこれは商売、ボランティアじゃないんだよ。きちんとアプリをアップデートし運営を続けるにはすごい金がかかるんだ。基本無料って書いてあるからって、何でもかんでも無料で楽しめて当たり前、無料で 100% 楽しめるなんて思わないことだね。最近多いだろ、大して課金もしないくせに。運営がミスしたら、やれクソゲーだ、やれわびしよこせだ、本当にけしからんよ。どれだけアプリを作るのも運営を続けるのも難しいと思ってんだ。たくもんとにもんとにもんね。あんたは何を言ってるんだ。ああ、こっちの話気にしないでくださいな。とにかくこれからも頑張ってマッチングするように。愛する女を振り向かせたいんだろ。ここハワイで男を磨いて、その女子に再アタックだよ。いいね。わかった。気合い入れるか。アロハ。Thank you.
雨か。の、スコールってやつか。ハワイは通り雨多いと聞いてたが、こんな急に天気って変わるんだな。アロハ。ヘイ。ハロー。ヘイ。What you looking at? Gonna cry for my... かかってきやがる。俺の番だ。調子出てきたぞ。いつでもいいぜ。どうした？よし、やるぜ。手加減はなしだ。調子出てきたぜ。よし。よし、やるぜ。敵なし。だな。It's not a joke, shithead. よーし、歌うか。この歌を送るぜ。チッキュー。バカみたい。おいおい、子供なのね。夢を追って傷ついて。嘘が。はい。下手なくせに笑えない笑顔を見せた。I love you もろくに言わない。はい、口下手でほんまに不器用なのに、なのにどうしてさよならは言えたの。ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。はいはい、キリュウさん。好きで好きすぎて。はいはい、どれだけ強いを避けても歪まない。はいはい、思い出が、はいはい、バカみたい。イエーイ。キリュウさん。我ながら素晴らしいぜ。
よし歌うか。後悔するなよ。俺の番だ。相手してやる。調子出てきたぞ。レッゴー。ほら。悪くない気分だぜ。ハロー。いつでもやれるぜ。
Hey! Hey, you! Aloha! Your face is gone! Let's go! It's my turn! Take a game, Anasta! ここです、桐生さん。春日、ここで間違いないのか。もう間違いないっす。バッチリ覚えてますから。鍵開いてましたよ、桐生さん。おい、誰かいねえのか。時のまんまだ。キリュウさん、そっちはどうでした？いや、手がかりらしいものはなかった。カスガ。何ですか？ここがお前のおふくろさん、アカネさんの住まいなのか？え？ええ。まだ本人には会えてないですけど。アカネさんというのはこの写真の人か。年は取ってるけど、アカネさんだ。キリュウさん、何ですかこの写真。なんでキリュウさんがアカネさんの写真を。さっき話したよな。俺は今大道実派からある人物の発見と身柄の確保を命じられていると。それがこの人なんだ。はあ？大道実派が茜さんを追ってるってことですか？理由は分からんが、そういうことみてえだな。はあ、病。なんであいつが。面倒な奴が来たな。知ってるんですか。ハワイの裏じゃちょっとした有名人だ。へえ、先客か。いい車乗ってるじゃねえか。なっ。たいねえ。おい、富澤。今度はいいとこ見せてくれよ。
い。来やがった。けど、おあいにくさま、こっちには桐生さんがいるんだ。桐生さん、俺いつでも行けますよ。分が悪いな。裏口から逃げるぞ。え？キリュウさん？裏だ。よし、行けたぞ。カスが乗れ。動くんじゃねえ。あ、お前、お前富澤だったか。病にやられたとこ大丈夫なのか。うるせえ。とにかく動くんじゃねえ。ここで挽回しねえと後がねえんだ。銃口がぶれてる。この距離ならまず当たらないだろう。内臓出したら乗り込め。すんません桐生さん、ちょっと勝手します。何を言ってる。おい、来んじゃねえって。マジで撃つぞ。お前、ろくな治療を受けてねえだろ。病院行こうぜ。連れてってやるからよ。はあ？そんなんで油断するとでも。お前、あの病ってのと杯交わしたのか。はあ、それがどうしたってんだよ。突っ返してやれ、そんなもん。親が黒って言えば白いもんも黒くなるのがヤクザの世界だけどよ、その分親はこの命預かるにふさわしくなきゃダメだ。お前はあいつに命預けようと思えてんのか。そんなことできりゃ苦労しねえよ。けど今さら歯向かって何になる。ぶっ殺されるだけだ。俺らが力になる。なんて。俺らが力になるって言ったんだ。病からお前を守ってみせる。約束するぜ。なんでそんなこと。俺はあんたははめて今殺そうとしてんだぞ。精一杯強がってても実はしょんべんちびるくらいビビり倒して、誰でもいいから助けてくれって内心泣き叫んでるような経験俺にもあってさ。今のあんたの気持ちよくわかるんだよ。そんな俺を何の得にもならねえのに助けてくれた人がいて、今度は俺が助ける番だ、そう思ったんだよ。おお、富澤、お手柄じゃねえか。そいつらが先客って、またおめえか。よ、なんであんたがここに。そいつはこっちのセリフだな。ばあさんはいたか。答える義務はねえな。じゃあ義務にしてやるよ、富澤。
三つ数えたら撃て。そっちのお連れさんに聞くことにするからよ。ああ、お前。親父。いや、さすがにな。カウント開始だ。1。決めんのはお前だ。2。富澤。人生は一度きりだ。もしもはない。どっちを選ぼうが地獄でも、自分で選んだ地獄ならそう悪いもんじゃねえ。はい、3。富澤。クソクソ、やっちまったやっちまった。大丈夫だ、背中を押した責任はきっちり取るぜ。ですよね。ああ、自分の発言には責任を持つ、それが大人ってもんだ。オーケーオーケー。お前ら一人は殺して残りは両手両足へし折っとけ。富澤殺すなよ。後で俺が直接けじめつけるからな。すぐ倒れんじゃねえぞ。かかってきやがれ。しつけが足りなかったみたいだな。いつでもいいぜ、相手してやる。おい、ほら行くぞ。調子出てきたぜ。やるのか。しゃあ、俺の番だ。どうしたの。ほら、ガツンと行くぜ。ぶっ飛べ。調子に乗りすぎなんじゃねえか、富澤。ねえ、どうしたんや。行くぜ。手加減はなしだ。腰抜き野郎が。痛えか。いいか、持って人助けしようとしたのにな。ほら来いよ。やるのか。よし、さっさと来い。来ねえのか。調子出てきたぜ。手数がいるな。やってみんか。度胸だけは買ってやるよ。よし、上昇上昇。まだ強くなれるとはな。
おい、今だ、乗れ。はい。間違いねえ、本物だ。桐生だ、桐生一馬が生きてやがった。病はもともと東条会直系田畑組にいた男だ。田畑直系にありましたっけ、そんなとこ。お前が荒川組に入ったくらいに解体されてよそに吸収されていたからな。ああ、なら知らないわけだ。これは俺もこっちに来る前に大道実派から知らされたことだが、病は親分である田畑修二を殺して海外に飛んだらしい。親殺しですか。お前は本当に顔に出るな。別に俺に気使う必要はねえよ。あ、いや、すんません、逆に気使わせちまって話を戻すわ。病が田畑を殺害したのはいわゆる地上のもつれってやつが原因らしい。地上？なんかちょっと意外っすね。あくまで警察の見解だ。病は田畑の姉さん田畑結衣という女性に惚れていたらしい。親分の奥さんにですか。ああ、事件当日、病は田畑修二と結衣をめぐって口論が発展し殺害。その場にいた田畑結衣に暴行未遂を行った末逃走。田畑結衣が警察にそう証言していて、物的証拠も揃っている。それで病は絶縁処分を受けて、すぐ組は総出で病の始末にかかったが、奴はあっという間に姿をくらまし、その後消息不明となった。そしていつの間にかハワイに流れ着いて頭角を現し始めた。そうだったんですか。なあ富澤、その病がなんで茜さんの家に来たんだ。今から行く家にばあさんがいたら捕まえろ、いなけりゃ矢探しして手がかりを見つけろって、そういう命令だった。病も茜さんが目当てだったか。でもよ、なんで連中が。知らねえ、俺みたいな下っ端はただこれをやれって言われるだけだ。参ったぜ。ちょっと状況を整理させてくれ。俺は茜さんに会いにあの家に行った。そしたら茜さんは不在で、メイドを名乗る千歳って子がいた。俺は千歳にもてなされたと思ったら、どうもはめられたらしく、酒に一服盛られて身ぐるみ剥がされた。全裸で放り出されたもんだから札にパクられちまって、その上他の事件の濡れ衣まで着せられそうになってとんずらこいてるところを桐生さんに助けられた。そんで千歳の手がかりが欲しくて茜さんの家に行ったら、なぜか病が現れて奴も茜さんを探してることが分かった。あとそうだ、思い出せ、千歳は茜さんは明日帰るって言ってた。でもさっき家に茜さんはいなかった。理由は分からんが、
茜さんが追われる身なのは確かだ。家に戻らないのは逃げているからか、もしくは誰かに捕まった。俺たちや病以外にも茜さんを追ってる奴がいるってことですか。そう考えてもおかしくない状況だな。くそ、どうなってんだ。病みてえな連中に追われてるってんじゃ放っておくわけにいかねえじゃねえか。だが茜さんを探すにしても今は手がかりがない。今日はもう切り上げだ。お前らしばらくは俺のホテルに泊まるといい。え、いいんすか。いいも悪いも他に当てはねえだろ。それもそうっすね。お世話になります。富澤もそれでいいか。どうせ家にはもう戻れねえ。病が目光らせてるだろうからな。決まりだな。それじゃ行くか。
気分が乗ってきたぜ。They'll send you home in a casket. 後悔するなよ。よし、やるぜ。What? ほら。Oh, I'll show you some time. どうした。All right, I'm gonna put the hurt on you. 相手してやる。Well, tough. こうねえのか。どうした？ショーキョーサムタイム。いつでもいいぜ。カモン。さっさと来い。行くぜ。放電準備。調子出てきたぞ。ついてこれるか。I'll sue you. かかってきやがる。俺の番だな。調子出てきたぞ。ビビってんのか？終わらせる。俺の番だ。Any last words? おっしゃ、行くぜ。ガンガン行くぜ。手加減はなしだ。やんのかい。よし。寝てるわ。ほら、ゼロだ。
どうだね。これはまだ。待った。はい。どの曲にするかな。燃やせ燃やし尽くせ。フレコだ、楽しく行こうぜ。うっ、説教だい。その息だ。聞いてくれ、ジャッジメン。レールから外れた。おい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 。不良品の犬さ。だけど簡単には。おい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 。テル忘らないぜ。馬に鳴りそびれた。おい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 。 We are bad boys。 ワルに乗せされたのという名の Justice for breaking the law。 Breaking the world。 壊せ我な。ハロー。アルハ。いらっしゃい。ありがとうございます。
face pisses me off. You're gonna regret this. かかってきやがる。俺の番だな。やんのかい。もらった。は、飛べ。どうした。ガンガン行くぜ。ほら来いよ。手加減はなしだ。よし。相手してやる。ぶちかま。ここまで勘弁してやるよ。悪くない気分だぜ。これが俺の真骨頂よ。観光バスみたいなもんか。バスに乗って島を見て回るのもいいかもな。へえ。アロハ。最悪だ。せっかくハワイに来たっていうのに泊まれない。野宿か野垂れ死にか。よ、どうしたんだ。パスポートでも落としたのか。え、ああいえ、パスポートはあるんですが、実はそのスマホが壊れてしまったようで、画面が全く映らなくなってしまったんです。旅行の情報は全部スマホに入れてたので、今晩泊まる予定のホテルの場所が全くわからなくなってしまって、このままだとどこにも泊まれず野垂れ死にしてしまうのではと。そんな大げさな。はあ、どうしよう。
俺もホテル探すの手伝ってやろうか。一人で当てもなく探すよりはマシだろう。本当ですか？ありがとうございます。新しい土地で誰にも声をかけられず、本当に心細くて困ってたんです。で、その探してるホテルはなんて名前のホテルなんだ？確かホテルビーチサイドという感じの名前だったと思うのですが、ご存知だったりします？いや、悪い、知らねえな。まあ俺もそんなに土地勘あるわけじゃねえし、ちょっとこの辺の人に聞きまくってみるか。一人くらい知ってる人いるだろう。すみません、出会ったばかりなのに。そんな、ありがとうございます。すんません、ホテルビーチサイドって名前のホテル、どこにあるか知りませんかね？ビーチサイド？さあ、ちょっとわからないです。ダメか。まあこれからだ。ちょっと場所変えて聞いてみようぜ。あの、すいません、この辺にホテルビーチサイドってホテルあります？ホテルビーチサイド？あ、いや知らないな。なかなか知ってる人見つからねえな。もしかして幻のホテルか何かか？そんなはずは。普通にネットで予約しただけで。おい、何も泣くことねえじゃねえか。そのうち知ってる人も見つかるって。そうですね、ありがとうございます。会ったばかりの僕に優しくしてくれて。よく泣くやつだな。あの、お兄さん、お名前は？僕は沢井って言います。俺は春日だ。諦めないでもうちょい聞き込みしてみようぜ、沢井。はい、春日さん。日本人さん、ハワイにようこそ。これどうぞ。私からの歓迎の気持ちです。ありがとうございます。あなたにも。あ、レイ切らしちゃった。俺はいいよ、気持ちだけもらっておくぜ。じゃあ小さいですけど、この花をあげますね。気持ちだけはレイにも負けてないです。綺麗でしょ？そうだな、ありがとうよ。あの、お姉さん現地の方ですよね？そのホテルビーチサイドってご存知ないですか？ちょっと道が分からなくなってしまって。ホテルビーチサイド？そんなホテルこの辺にないと思うけどな。そうですか、ありがとうございます。ちなみにホテルシーサイドじゃないですよね？だったらこの道をちょっと進んで右に入ったところにあるんですけど。ホテルシーサイドかもしれないです、僕のホテル。お前、マジかよ。春日さん、本当にすみません。名前の雰囲気で盛大に勘違いしていました。道理で見つからねえわけない。まっ、ホテルの場所が分かってよかったじゃねえか。それとお姉さん、ありがとうございます。あなたのおかげで今晩宿にありつけそうです。よかったです。あ、そうそう、レイの代わりっていうわけじゃないんだけど、私からもちょっとしたお願いがあって。その、実は私学生でフラダンスのチームに入ってるんですが、衣装とか練習場所のレンタルとかでお金が必要で、もしよかったら活動資金として少し
寄付してもらえませんでしょうか。え、します、します。ともあなたがいなければ今日野宿だったかもしれませんし、お礼の意味も込めて寄付させていただきます。こんなにいいの？ありがとう。じゃあサービスってわけじゃないけど、ホテルまで案内してあげるわ。いいんですか？ええ、そんなに遠くないし。それじゃあ行きましょう。はい。それじゃあ春日さん、僕はこれで。ありがとうございました。おう、じゃあな。体が軽いな。出てきたぞ。叩き潰す。ぶちかま。よし。勝負しろよ。よし。勝利。コツつかめたんじゃねえか。手加減はなしだ。
叩き潰す。ぶちかます。ほら。ご苦労だ。向かうとここまで。敵なし。気合い入れろ。I'll bury you! やんのかこの野郎。ガンガン行くぜ。 Let's go! Just try me! 相手してやる。手加減はなしだ。ついてくれるか。俺の番だな。食らいやがれ。調子出てきたぞ。よし。ぶちかます。ガツンと行くぜ。よし、もらった。放電準備。これで強すぎだろ。調子だぜ。よし、上昇上昇。アルハ、ハロー。Go cry to your mom. かかってきやがれ。ガンガン行くぜ。ほら来いよ。調子ちゃ。手数がいるな。よし。手加減はなし。叩き潰す。せい、ボール。ぶちかます。じゃあね。ここまで。真の敵じゃねえか。俺はまだ。Gonna cry for my やんのかこの野郎。俺の番だな。おや、ガンガン行くぜ。腰抜け野郎が受けてみな。手加減はなしだ。終わらせる。何？ここまで勘弁してやるよ。また強くなっちまった。おっしゃ、行くぜ。ぶちかます。ガツンと行くぜ。ぶっ飛べ。俺の番だな。もらった。手数がいるな。
手加減はなしだ。ここまで勘弁してやるよ。まだ強くなれるか。これが俺の真骨頂や。ここだ。いや、いいホテルっすよね。落ち着かなくて逆に寝れねえ気がしてきた。Sorry, bud。たく、のんきなやつだね。やられた。あいつスリだ。なんですって。おい、財布返せこの野郎。うわ、待ってやこの野郎。カスカ、土地勘のない俺らが闇雲に追っても拉致が開かねえ。ばらけて追い込むぞ。リトルジャパンの方はこの時間工事してるから追い込むなら南のビーチ側だ。よっしゃ、あの野郎をビーチで追い込むぞ。頼みます、桐生さん。富澤。分かった。おう。キルさん、中身確認してください。ああ、助かった。I don't recognize you. Did you come from the mainland? Yeah.Not here, a guy like me won't die of exposure. There's work here, too. At least that's what I heard. Kasuga, そいつを話してやってくれるか。いいんすか。警察に突き出すのも面倒だ。今日はいろいろあったからな。さっさと寝たいんだ。キリュウさんも結構優しいっすよね。もうすんなよ。俺、もう行け。ああいう連中は多いのか。地上の楽園なんて言われるけどよ、ハワイはアメリカで一番ホームレスが多いんだ。そのくせ物価はべらぼうに高い。噂じゃアメリカ本土の州が自分とこのホームレスをハワイに誘導してるって話もある。貸した金をつかませて地上の楽園ハワイで人生をやり直そうって綺麗事を並べてな。要は自分とこから出た厄介者をこっちに押し付けてんのさ。その結果がさっきみたいなやつだ。地上の楽園、その実態はアメリカの吹きだまりってか。知ってるが、北太平洋には大きく4つの潮の流れがあるんだけどよ、ハワイはその渦の中心にあんだ。だからそのバカでかい海域に漂うゴミが全部ここに流れ着くのさ。文字通りハワイはゴミが流れ着く場所なんだよ。
お情けをかけるのもご結構だけどよ、きっとあいつはまたやるよ。それしか生きる方法がねえんだから。え、茜さんは10日も前からあの家には帰ってなかった。はあ、大道ジッパーの調べによるとそういうことらしい。でも千歳はそんなこと一言も。お前をはめたメイドだったな。はい、あの晩も茜さんは明日帰るって言ってたんすよ。そもそもその千歳って女は本当にメイドだったのか。主人の客人、まして実の息子に昏睡強盗なんて仕掛けるわけねえだろう。でもよ、じゃあなんで千歳はあの家にいたんだ。それは知らねえけど。真相は千歳本人に聞いてみるしかねえ。盗まれたままのパスポートの件もある。まずはその千歳って女を探すか。そうっすね。富澤、盗んだパスポートを金に換えるにはどんな手段がある。まあ業者に買い取ってもらうだろうな。業者？盗品を買い取る連中がいるんだ。パスポートの買い取りならまあ、あいつだろうな。なんてやつだ。ワイキキストリートでクソまずいタコストラックを出してるジェフって男だ。タコスはあくまで表向きでよ、裏じゃスリやホームレスから盗品を買い取ってんだ。他人のパスポート買い取って何の得になるんだよ。さあな、どっかに横流ししてるんだろ。千歳もそのジェフってのに春日のパスポートを売ったかもしれねえな。かもな。奴の裏稼業には日本人の客も少なくねえ。おかげであいつ日本語ペラペラだ。富澤、今からジェフのところに案内してくれるか。え、今からかよ。ああ、手がかりがあるなら急いだ方がいい。いや、今日はもう無理だ。よりにもよって月曜の夜10時だからな。連中に目つけられたらしまいだ。連中？来てみろ、ちょうど出てきた。なんだあいつら。ハワイのマフィアだ。バラクーダって呼ばれてる。ここら一帯は連中の縄張りだ。組織の規模も新参者の病とは比べ物にならねえ。面白いのは国も人種もごちゃまぜなところだ。普通マフィアってのは言語とか人種で固まるもんなんだがな。じゃあなんでバラクーダなんて集団ができたんだ。連中にも共通点がある。ほとんどが元ホームレスらしいんだ。ホームレスになった事情はそれぞれだろうが、その時の無念とか怒りみてえなもんは連中にとっちゃ人種とか言語よりよほど強いつながりなんだろう。月曜の夜から火曜の朝まで奴らはああやって繁華街を練り歩くんだ。ここは俺たちの縄張りだっつう無言なアピールってわけ。立てつく奴が言おうもんなら開きにされる。は？開き？連中を迂回してジェフってやつのところに行けないのか。いや、リスク承知ならいけねえこともねえけど。あ、おい、あそこ見ろ。おいおい、いくらバラクーダがハブリーからって。Yeah, I'll take care of it. Hey! Excuse me. Not so fast, asshole. Beg your pardon. Thought you'd get away with it, huh? What's in your hand? My wallet, right? Take him around with that. See what's up, Eric. I don't want to see what's up. Fuck with us. I don't want to die. Hey!
バカ、殺されるぞ。くそ、おせっかい野郎が。ほう、うまいな。うん、いいね。ほほう、うめえ。うまいね。The hell do you want? You'll be shit pulling in a body bag. さっさと始めようぜ。ガンガン行くぜ。ほら、来いよ。ガツンと行くぜ、潰れちまえ。手加減はなしだ。いつでもいいぜ。ビビってんのか。終わらせる。
ほら完全よし行くぜ放電準備調子出てきたぜ使えありがとよふぅさよならしたくなぶちかますどっちの方に行けばガツンと行くぜ命を大事にこれでありがとよ俺の番だなさっさと来いもらった放電準備ノーモーミスターナイスガイ手加減はなしだシャーやめようかい茶番はしまいだガンガン行くぜだな悪くない気分だぜアロハThank you うん、いいね悪くねえアローハーAloha! Thank you! Oh, hell yeah! Not a world knows a pair of you to fuck around! Show that bitch yeah, right! Yeah, that's how you handle things! Hey, come on, bro. Leave his ass. Ah, oh, shit! For real? Oh, yeah. おい、大丈夫か？待て。桐生さん。お前らは見ない方がいい。多分な。あいつは大丈夫なのかよ。おい！ひでえ。マジで開きなのか連中に見つかったら厄介だすぐにここから離れるぞ急げ立てるか行くぞあれがバラクーダの見せしめ通称開きだ俺も実際見るのは初めてだまさかあんなひでえなんてよ大丈夫か富澤大きなお世話だバラクーダに喧嘩を売って殺されたところで同情する奴はいねえ警察だってうやむやに処理するだけだあんなのが野放しにされてるってのか触らぬ神にたたりなしってやつだ日本のヤクザだって扱いは似たようなもんだろう悪いことは言わねえ
今日はもう引き上げよう。いくらあんたらでも連中丸ごと相手にすんな無茶だろう。あ、分かった。そうか。わかった。いつでもやれるぞ。一番寝不足か。ねえ、なんか寝つき悪くてな。寝てもすぐ起きちまってさ。おいおい、睡眠は基本だぜ。寝られる時にちゃんと寝とけよ。仕方ねえな、これ貸してやるから今夜使ってみな。なんだよ、睡眠薬とかか。そういうの、いや、量子力学から紐解く特殊相対性理論って本だ。どういうこと？てか分厚っ。お前こんなの持ち歩いてんの？ああ、これを読めば1ページ目でぐっすり夢の中だぞ。それなら残りの944ページは持ち歩かなくていいんじゃね？よっしゃよっしゃ、行くぜ。ガンガン行くぜ。ガツンと行くぜ。潰れちまえ。調子出てきたぞ。終わらせる。俺の番だな。もらった。放電準備。開けてみるか。開いたぜ。この鍵を使えばコンテナを開けられるんだな。他にもコンテナを見つけたら鍵使って開けてみっか。
ain't a show, dipshit. Hmm? Hello. Hey. Hey. Hello. I'll give you $50 for it. Oh, come on! This is a genuine driver's license. It's gotta be worth at least 70. $50, take it or leave it. I doubt someone else would even give you the time of day. Oh, fine, tight ass. Yo, Jeff. Hmm? Tomizawa ka? 久しぶりだな。観光客から奪ったもんでも売りに来たのか。いや、なんだお前ら。3日前俺のパスポートが盗まれてよ。ここに持ち込んだやつがいなかったか。さあどうだったかな。とぼけねえで教えてくれよ。おいおい富澤、俺がタダで情報を渡すとでも思ってんのか。やっぱダメ。当たり前だ。金用意してこい。そしたら教えてやるよ。ということだから金を用意するしかねえな。いくらくらいあればいいんだい。まあ相場は30ドルってところかな。値切ればもうちょい負けてくれそうだけど。結構きついな。どっかで金稼がねえとダメか。まあでもあの千歳って子に会うためだ。やるしかねえな。ああ千歳。おい兄ちゃんたち。え、ずっと話聞いてたんだがよ、あんたらが探してる女は千歳っていうのか。な、ああ何か知ってるのか。心当たりがあってんだ。
もしかしてダンサーっぽい編み込みの髪をした若い美人さんじゃねえか。そうだよそう、そいつに間違いねえ。どこで見たんだおっさん。こいつだよ。これは風俗デリバリーヘルスとかか。さあホームレスの俺にはよくわかんねえが、姉ちゃんといいことができるサービスなんだろう。この前この近くで寝てた時によ、そのチラシ持った男が電話で女を呼んでたんだ。そしたらさっき言った千歳って女がやってきたってわけさ。オーラがある目立つ子でな、目を奪われちまったよ。聞いたところじゃどうやらその店のナンバーワンらしいぞ、その千歳って子。これは間違いなさそうだな。早速電話してみましょう。おっちゃんありがとうね。でもなんでこんな有益な情報を俺たちにくれるんだよ。同じ日本人としてのよしみさ。あとジェフってやつ、俺は気に食わねえんだ。あいつが儲かるのも尺だからよ。ありがとうおっちゃん、いいやつだな。いいってことや。うまくいったら今度酒でも恵んでくれや。ああ、何杯でもご馳走してやるよ。じゃ行きますよ。はい、もしもし、ゲリーズラブキャンプです。あ、もしもし、チラシを見て電話しまして、女の子を呼びたいんですけど。え、おめでとうございます。お客様は当店の100人目のお客様になります。特別に今回は料金無料でご案内します。運がいいですね。おお、マジか、ありがとうございます。ではお客様、お名前と今いる場所を教えてもらえますか。名前は春日、場所はジェフってやつのタコストラックの近くだな。おお、あの辺りは治安が悪いですからね。さぞや奥まりでしょう。え、いや、そんなに困っちゃいないけど。 OK、 ではうちのキャストの中で飛び切り暇で人気ないやつを一名そちらに派遣します。え、やだな。ていうかお宅の千歳さんでお願いしたいんだけども。千歳をご指名ですね。少々お待ちください。やっぱり運がいいですねお客様。千歳は一番人気でいつも予約でいっぱいなんですが、今は運よく予定が空いています。おお、よかった。じゃあ千歳さんでお願いします。かしこまりました。すぐにそちらに向かわせますのでお待ちください。なんだって。千歳で指名できました。今すぐここに起こしてくれるって。そうか、だが普通こういうサービスってホテルとかにしか呼べないもんじゃないのか。さあどうなんでしょう、待ち合わせ型みたいなやつじゃないですか。外で会って一緒にホテルに行くみたいな、最近そういうのが多いって聞きますけど。詳しいな。よく利用するのか。いやいや、俺一応ソープで生まれた男ですからね、そのくらいは基礎知識というか教養というか。なるほどな、勉強になるぜ。やめてくださいよ。お待たせしました。
したみたいだぞ。え、どこかな。ここでーす。はい。はやーっ。うわっ、な、なんだ。春日様ですか。そうだけどよ。お待たせしました、千歳です。こいつが千歳か。あっさりたどり着けたな。俺たちの作戦勝ちだ。やったな、春日。全然違う。なんだ、こいつじゃないのか。いやいや、全然違いますよ。どうなってんだよ、おっさん。知らねえよ、こいつじゃねえのかよ。名前千歳だし、髪型も似てるんだろ。髪型は確かに一緒だし、名前も奇跡的に一緒だけど、なんつうか、こんなにパワフルじゃないっつうか。チェンジですか、千歳。悲しいです。いや、チェンジとかそういう問題じゃなくて、千歳さんは何も悪くないんですけど。おい、てめえらさっきから騒がしいんだよ。むしゃくしゃするぜ、ぶん殴ってやる。おい春日、話は後だ。まずはこいつらを倒すぞ。はい。あの千歳さん、危ないから下がっていてください。わーい、私が下がる理由はありません。そもそも助けてほしいから私を呼んだのでしょ。え、どういうこと。私はデリバリーヘルプの千歳バスターホームズです。デリバリーヘルプは喧嘩のヘルプをするデリバリーサービスです。喧嘩のヘルプ。おい、俺を無視して喋ってんじゃないよ。ふざけんな、マジで今すぐぶっ殺す。行くぞ春日。はい。ただじゃ済まさねえ。どうした、行くぜ。はいはい、お願いします。デリバリーよろしく。デリバリー頼むぜ。ヒャー、ガンガン行くぜ。しかねえぞ、野郎が。やろうか、痛めつけてやるよ。受けてみな、すべてお見通しだ。ほら来いよ。ちょっと待って。さっさと手加減はなしだ。叩き潰す。せいてる。よし、強すぎだろ。いい調子だぜ。なんだこいつら。そしてあの女、強すぎる。さて、とどめです。チェキンとビーフ、お好みは。ごめんなさい。これにて無料キャンペーンは終了です。次からはお金がかかりますが、またのご指名お待ちしてます。おう、それではグッバイ。
何だったんだ一体。デリバリーヘルプ、いざという時に金払うと喧嘩の手助けをしてくれるサービスですよ。詳しいな。よく利用するのか。昔ちょっとね。デリバリーヘルプ、まさか偉人町だけでなくハワイでも営業してるなんてな。手広いぜ。千歳は見つからなかったが、千歳と会えたからよしとするか。なんだ？よう。はい。なあ、ハト多いなあ、ハワイ。一日中にもたくさんいたけど、それよりもたくさんいるかも。鶏も多いし、日本とは鳥事情が違って見えるだろう。のんきに外で飯食ってるとどんどん寄ってくるから注意だ。桐生さんも鳩に飯取られたりしたんすか。いや、20匹くらいに囲まれたが、睨み続けて1匹も近づかせなかった。程よい緊張感の朝飯だったぜ。鳩も桐生さんに睨まれたらさすがに動けないんだな。ハロー。 Let's see what you got。 やんのかこの野郎。よし。 Do your work。 What?行くぜ。おや、やがい。手加減はなしだ。ついてこれるか。ビビってんのか。くそ。ぶちかます。トンケット。おら。調子出てきたぜ。シンプルに行くぜ。
また強くなっちゃった。Aloha. Thank you. Ouch. 調子出てきたな。ほう。わかった。What do you want? Gonna cry for my baby! さっさと始めようぜ! ガンガン行くぜ!
ビビってんのか。さっさと来い。調子出てきたぞ。しゃあ手数がいるな。俺の番だな。おりゃ。手加減はなしだ。出てきたぞ。カフェか。いつかまったり海岸でカフェとかやるのもいいな。コーヒー入れて馴染みの客とだべったりしてさ。へえ。なかなか優雅でいいじゃねえか。一番は割と愛想がいいからホールと調達が適任だな。で、俺もカフェの頭数に入ってんのか。おう、人脈広げて常連作りつついろいろお得に仕入れてくれよ。たくちゃっかりしてんな。ま、任せとけ。仲良し。さっき言ってたデリバリーバイトの待機所ってこの辺か。ああ、そのはずだ。待ってればそのうち来るだろう。俺たちはちょっと時間潰してるから、まあ頑張って稼げよ。え、なんだよ、おめえもやらねえのかよ。やらないやらない。タクシー運転手がわざわざ自転車で配達なんかしねえって。じゃあ後でな。バイト希望者？え？はい。いいねいいね、豪快なアフロ、濃い顔、アホそうだけど愛嬌ある感じ、クレイジーさが香るね。失礼だな。あんたどちら様？俺か？俺は君が申し込んできたバイト先、食品デリバリーサービス企業クレイジーイーツの代表チャーリーだ。だ、代表？マジか。俺は春日一番。金がないので働かせてくれ。頼む。いいねいいね。
目的が明確でいいね。そして数ある企業の中からここを選ぶセンス、クレイジーで素晴らしい。 OK、 合格だ一番くん。うちでバイトしてくれ。え、やった、いいのか。ああ、体もムキムキで体力ありそうだし、何よりうちは諸事情あって人手が足りないからね。犬でも猿でも虫でも何でも大歓迎、即採用さ。そうか、そいつはどうも。よし、じゃあ早速仕事をしてもらおうかな。うっす。ところで仕事ってどういう、食品配達だとは聞いてるんだが。ああ、その通り。契約しているお店のお弁当を自転車で客に届ける仕事だよ。歩合制だから、より早くより多くのお客さんに届けることができれば、その分給料も上がる仕組みになっている。なるほど。自転車で早くたくさん弁当を届けりゃいいんだな。自転車はホームレス時代の缶拾いで慣れてんだ。任せてくれ。そいつは頼もしい。だがうちの会社には早く多くに加えて、もう一つ給料が上がる方法があるんだ。給料が上がる方法？なんだそれ、教えてくれよ。それはな、クレイジーに運ぶということだ。クレイジーに運ぶ？なあ、うちはクレイジーイーツだからね。クレイジーに運ぶ、それは見せる配達をするということだ。見せる配達？例えばさっき俺がここに来るときに見せたような運転だ。配達員がジャンプしたり回転したりしていたら、周りの人は見ていて楽しいだろう。そういう見ていて楽しい、クレイジーでファンキーな配達をするドライバーを評価するのが、うちの会社クレイジーイーツの特徴なんだ。掟破りのクレイジーな配達の仕方で、お客やハワイの人たちを楽しませるエンタメ配達集団。それが俺の目指す理想の姿なのさ。ここは南国ハワイだ。非日常を求めて多くの人が集まっている。そんなリゾートの配達が普通だったらつまらん。そうは思わないかい。まあ盛り上がるのはいいとは思うけど、弁当がこぼれるんじゃ。そこが俺たちの腕の見せ所ってわけさ。クレイジーに見せる運転をしつつ、早く多く届けつつ、弁当はこぼさない。そんな紙配達ができる唯一のプロ集団、それがクレイジーイーツなのさ。まあもし弁当がダメになっても、そこは保険とか入ってるし、客も理解した上で注文してるから、細かい設定とかは気にしなくていい。とにかく本能のままにクレイジーに、かついい感じに弁当を届けてくれ。アンダースタン？あ、アンダースタン。 OK、 これで説明は終了だ。こういうのは実際にやってみた方が早い。早速やってみるとしよう。Extreme! Extreme! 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 Extreme!
一番くんすごいね。初回でこんなにクレイジーな走りができるやつなかなかいないよ。君にはクレイジーなデリバリーの才能があるよ。ありがとうよ。難しいけどなかなか奥深くて面白いな。そうだろう。見せる配達と速さと丁寧さのバランスを取るのはとても難しいんだ。運転テクニックだけじゃなく戦略性も問われてくるからね。極めるのは大変さ。でも上達すればするほど楽しくなるし、もらえるお金も増える。頑張って最強にクレイジーな供給取りになってくれ。あ、そうだ、これは俺たちの仲間入りした記念だ。受け取っておいてくれ。ありがとう。これからよろしくな、チャーリーさん。こちらこそ、一緒に楽しもう。 Two Hearts To Go Let's Crazy。 おう。
さすがハワイの海、いつ見ても綺麗だな。せっかくハワイに来たんだし、人泳ぎしてみようかな。Pissing me off. やんのかこの野郎。ぶちかます。さっさと腰抜き野郎が。受けてみな、潰れちまえ。Well? 調子出てきたぞ。 Come on. What? いつでもいいぜ。俺の番だな。もらった。放電準備。Come on, get some. Do your worst. ガンガン行くぜ。Come on.Let's go! 相手してやろう。握ってんのか。手加減はなしだ。おし、いくぜ。放電準備。コツつかめたんじゃねえ。よし、上昇上昇。うめえ。いつでもやれるぞ。